9ミリパラデラムブレッド新体制は滝吉光がドラムも担当。9ミリパラデラムブレッドが新体制での活動をスタート。昨年末、ドラマーの上条千尋が脱退。1月8日に都内で開催されたシークレットフリーライブで3人体制による初ステージを披露。新曲「レーゾンデートル」や「ブラックマーケットブルース」「パニッシュメント」など全9曲を熱演し、満員の会場を沸かせた。注目はギタリストの滝がドラムを兼任する新たな編成。滝はスティックを手に取る決意は並々ならぬものだった。とコメント。菅原は応援してくれたファンとかなり鍛えられたと感謝を述べ、中村も人生をかけた挑戦と覚悟を示し、3人それぞれが未来への強い決意を明かしている。バンドとして進化を遂げる3人の9人、新たな幕開けに今後の展開にも熱い視線が注がれる。